あ、どうもお久しぶりでございます。お久しぶりじゃねえ、ついお久しぶりで入っちゃう。アザラシのね、シェンムー大パート5やっていきましょう。何に驚いたかって、もう2時53分って事実よ。あの、確かあのおばさんとかに話しかけるっていうのをしなくちゃいけなくて、午前中ならみたいな話してなかったっけ、昼頃とかならみたいな。もうだから家をね、一日捜索してもう3時とか前になって、時間かかりすぎ。やっていきます、やっていきます。特に変わり映えのね、攻略サイトとかは見ずにあの最初やった時にクリアできたので、まあ見なくていけるでしょう。中学生だか高校生だか、そういう、いや、もうちょっと言ってたかな、忘れた。そういう自分にやったあれだから、攻略の仕方だってさ、それはもうあの、ね。それはもう攻略の仕方だって手探り状態やったけど、この年になってシェンムーやれば、おっ、何やらイベントゲな。行くぞー、エッセー！ OK、コウタ！うっ、病院じゃん、危ない！ごめんなさい。よかった。大丈夫？あ、A ボタンがどこにあるかとか、とっさに分からない。道路で遊ぶときは気をつけるんだぞ。気をつけるんだぞ。はーい！待ってよ、お兄ちゃん！待ってってば！あれ、キャッチできなかったらどうなったんだろう。そんなことは気にして、猫だー！猫に餌やろ、餌っていうかミルクと煮干しがあったはず。撫でる。まだまだ小さいなお前は。まだまだ小さいなお前は。まだまだ小さいなお前は。そんな仲良かったでしたっけ。牛乳使う、使えた。ほら飲みな、うまいぞ。飲んだ、うまいぞ。よかった、腹減ってたんだな。牛乳はわかる、皿はどこから出した。こいつになんかめちゃめちゃ食わしたら なんとかなるとかあったっけかな。その辺に記憶がかなり曖昧。おお、びっくりした、人がおった。これ前もいたような気がするぞ、この人。待ってください。アジーチの天使、アジーチまで行ってみるか。こういう風に実況していなければ割ともっとこう細かいところまで突っ込みながらやってるような気がする。ていうか つまらないですよね、着眼点でもってそこをじとじとできるような気がするけど、実況やってるとある程度進めなくちゃっていう思いもあるよね。まあ、多分実際つまらないところにこう、例えばこういうね、駄菓子屋の一つ一つに注目してね行くなんて、淡々とね、しかも別に何か語るわけでもなくできるんだろうけど、まあ実況だからそれもなかなか難しいっていうか、難しいっていうか、これ見ても何もないんだっけ。こういうの変えたような気がするぞ。変えるねー、ってなんかあったっけ。なんだい、買うのかい、両方。これください。あれ、小遣いもらったっけ今日のやつ。じゃあ一回くじ引きな、両方。こんなんあった気がする、そして割と当たったような気がする。ハズレだ。たまないや、おとといおいで。全部ハズレくじの中身全部わかる、全部わかるまで買いまくったっていいんだぜ。1万円ぐらい持ってるからな。この辺のものは買えないぞ、手に取ることすらできない。
しかし一方こちらのチョコレートあーくじだとデュラルゴールド、デュラルシルバー、湯川さんもハッピーバージョンなどが当たる。いや別に当たったところでな。イカ買おう。イカを猫に食わせよ。イカ足を猫に食わせよ。猫がイカ食うと腰を抜かすと泡吹いて倒れる。これください。名刺になるから猫に食わせよ。このイカ足、これでもくじ引けるのかい。引けない。100円以上の買い物しないとダメとかそういうやれば。イカ足確か90円だなって今。おつまみパックが90円。これは今度にするか。さらに安いな。チョコが高すぎる。ポテチ、シェンムーポテチ。ポテチの中身が知りたくて。違う、おまけの中身。なんだい、買うのかい、両母。これください。ポテチだと多分ガチャできる。しかしここポテチ高いぞ。じゃあ一回くじ引きな、両母。さらに値段に比べて高いぞ。外れだ。勝負の世界ってのは厳しいね。くそ。なんか今煽られた 感があった。勝負に出たらおらー、こっちだ。新聞キャラメル。でん、このね、なんだ、いちいち使われているイラストの女の子はね、これください。新聞1の時には全く出てこないからね。出したらシェンム2でもほぼほぼ出てこなかったような気がするぞ。いや、一回くじ引きな。シェンム2でもほぼほぼ出なかった気がするぞっていうのは、なんか昔ニコニコ動画に流れてたシェンム2の動画を、プレイ動画を見たことが。外れだ。たまないや、おとといおいで。くそ。もうここまで来ると全財産ここで使いたくなるけど。すいません。なんだい、リョーボ。この町で中国人のことを聞くには誰が一番いいですか。知らないよ、私は中国人じゃないんだからさ。そうですか。半リアル一理はない。中国人じゃなくても別に中国人がどこにいるかぐらいわかる。とまあ細かいツッコミを入れてもしょうがない。今4時36分駄菓子屋で2時間ぐらい時間潰してしまったということが。いや2時間じゃないな、ここまで来るまでに少し多少時間食ってるかな。時間も使いやしねえよ。ちょっと待って、これを見ておけば誰がどこに住んでるか一目瞭然。これある意味個人情報すごい出てるよ。昔こんなだったんだろうかね。可愛いあの子の家がどこにあるか分かってしまうよ。リュウさん多いな。最近じゃね、住所さえ分かれば Google マップでね、あの付近の様子まで分かっちまうからな。それもどうかと思うよっていう気もするけどね。時代のね流れというか、技術の進歩というか、ね、果たしてそれが人に幸せをもたら。お、ヤンキー。あのちょっとああ、冷やすく声かけんじゃねえよ。ちょっと可愛いかなって予想するだろう。すいません。あ？何者だめ。ヤンキー女だからって別にこういうので出てくる可愛いかなって思ったら、シェンムーは期待を裏切らない。ある意味期待を裏切ってるけど、ある意味期待を裏切ってない。人事長。赤坂さん。お、涼か。この町で。中国人のことを聞くには誰が一番いいですか。中国人か。俺はあんまり行かないけど。ほら、はっと。アジイチですね。そう、アジイチ。あそこの親父さん。ええ。誰か中。アジイチの多い。わかりました。結構いるんだけどな、実は。結構いる。三島とかいる人も。知ってるんだね、話を。やっぱ印象的な話は覚えてる。とりあえず原崎に声かけよう。原崎。葉月くん、少しは元気出た？
少しは。ああ原崎、何ですか。あれから何か分かったの。トムと揉めた相手は中国人だった、うん、中国人。全部いちいち、もしかしてその人たち、お父さんの事件に関係が。その通り。ああ、それで中国人からその情報を聞きたいんだ。誰に聞くのが一番かな。中国人が。そうね、ぶつかったからといって。アジーチさん、服部スポーツの向かいの。ああ、みんな同じこと言う。じゃあまたな。じゃあまたな。全然その情報をくれたなら用済みだみたいな。服部スポーツの向かいって情報はさっきの赤坂さんもくれたぞ。ちょっと待て。アジチの店主だってもう名前出てるじゃん。東王子さんってさ、割ともうすでに知ってるようなことをさ、あえて聞いてるだろう。あえて周りくどく聞いてるところがあるぞ。服部スポーツ見えますね。見ましたか。ちなみに服部スポーツは入れないんだっけ。すいません。はいはい。あの、聞きたいことが。何だい。何だい。この辺りで中国人のことを聞くには誰が一番いいですか。中国人。面白いね。すぐそこの中華料理屋にいるけど。まさにアジーチって見えてた。アジーチの人ですよね。他には誰か。いや、知らないな。他にこの町に中国人はいないらしい。ありがとうございました。じゃあまた。じゃあまた。話途中で切るとじゃあまたとかで区切れるんだよ。そうでもなかったか。服部スポーツのおっさんにもとりあえず話しかけてみるか。あの、中国人。いらっしゃい、りょうくん。服部さん。服部さん。今いいですか。今いいですか。なんだい。この辺りで中国人のことを聞くには誰が一番いいですか。中国人といや、ほれ目の前のアジーチにいるだろう。親父さんとか。当おじさんたちですよね。当おじさんたちですよ、ね。他には。他に。いや、知らないな。そうですか。あの、ん、中国人。味。そうです。聞いて。じゃあ。はい。サクサクといきますよ。あれだな。なんか入んないといけないんだね。店の前にいてくれたら楽なのに。中華味一、午後5時43分。お？あ、注目してもらう。店の中には誰もいない。それにメニューを確認しておこう。確認できないんだが。ラーメン、味噌ラーメン、スタミナ、ビール、チャーハン、キムチチャーハン、中華丼、餃子ライス、コーラ、ジュース、お酒、ビールって書いてありますね。ちなみにこの中には入れる？入れない。とりあえず話しかけます。はい。とおじさん。とおじさん。はいよ。はいよ。この辺りで、おじさんたちの他に中国人って。他に？中国人がどうしてあるか？どうしてあるか？あ、いえ。テンプレ中国人がいる。もしかしてお父さんの事件に関係が。そうだ。ええ、あ、いや、中国人みんな悪い人間と違う悪いよ。分かってます。でも手がかりは中国人ってことしか。お願いします、教えてください。この辺りの中国人って言っても昔と比べて随分増えてある。新しく来た人たち、私たち分からない。そうですか。あんた三島の人たち教えるよろしい。ああ三島の人。三島、三島料理人、三発屋。三島って三つの刀と書いて三島を言うある。三つの商売意味するよ。意味するよ。床屋さん、仕立て屋さん、料理人、みんな刃物使う商売やる。床屋さんはカミソリ、仕立て屋さんはハサミ、料理人は包丁ね。ああ、そうか。日本に来て商売する中国人、だいたい三頭ある。元でかからない、すぐ商売できる、うんうん、それにみんな仲間、いろいろ知ってる。中国人探すなら
関東に聞くよろしい。この辺りにいる関東の人たち、この話すごく覚えている。床屋さんなら前田さん、刀を使う仕立て屋さんなら今はワッペン作ってる糸井さん、糸井さん料理人なら満腹家に聞くよろしい、うん、関東の人なら中国人のことよく知ってるある、うん、床屋さんは龍理髪店もあるけど、お父さんの龍さん入院しててお家大変ある、最近店開けてないよ、うん、じゃあ前田さんと糸井さんと満腹券ですね。前田、はい、糸井、わかりました、ありがとうございました。かなり有力な情報を得てしまった。中国人のことですが中国人探すなら三島に聞くよろしい、床屋さん、仕立て屋さん、それにはいはい糸井さん、ホットドッグ、わかりました、じゃあこれ飛ばされる文章出ないんだっけ、全部行けと。まあ陣地までは簡単だわな、ここまで。ちょっと待ってよ、設定を生み出してくれ。飛ばさねえと。ゲームモードだよ、ゲームモードにしたかったはずだもん。もう用はない、もう用済みだぜ、もう用済みなんだったっけかな。まあまあまだまだシェンムーのね、あ、ちゃんとマイクに向かって話すとかなり自分の声が大きく聞こえてしまう。ちなみにですね、前回はね、あのマイクに何もかぶせずにやったんで、ね、ブーフ、あのハウリングじゃねえな、ハウルとは言わねえ、ボフボフなってたんだけどね、今はあのマイクに布をかぶせてます。布っていうかね、お守りをそのマイクの声を受けるところを覆ってる。満腹券とりあえず行ってみよう。満腹、閉店午前4時って書いてなかったかな、すげえ時間までやってる。同じ曲じゃない、違う、ちょっと違う、メスタメンのあの湯切りしてる、メスタメンの湯切りしてる。これメニュー同じじゃないか、ラーメンのところ。その向こう側見がいいか。味と同じじゃないですか。すいません。はい、何でしょう。三島の中国人を探してるんですが。三島の？三島なんてよくご存知ね。ええ、味一の当時さんに聞きました。こちらに伺えば分かると。三島っていうピッチャーが昔阪神にいなかったっけ。三島の料理人だったんですよ。東と書いて三島。ご主人が。ええ。なんか左ピッチャーって気がする。めちゃめちゃ牽制の、まあ、いわゆる全然話聞いてなかった。もう一回もう一回。あの、じゃあ三島の人は。主人はもういませんから、他の方を紹介しますよ。なんていう人なんですか。うん、A さんと Go さんです。A さんと Go さん。二人とも製鉄所に勤めてるけど。元三島の人よ。どこに行けば会えますか。夜は二人で飲み歩いてるようですから、多分この辺りのバーにいるんじゃ。バー行ってみます。あれ、 A さんと Go さんに会いに行こう。しかしそのこの下犯人が中国人だからという理由だけで中国人をつけ狙っているけれども、しかしその蘭亭って名前分かってんだから、その蘭亭について知ってる人を探した方が早いんじゃないかっていう、そういうふうな至極真っ当な思いつきはダメなんでしょうか。すいません、込み入った話なら店で聞くよ。そうします。それじゃ。分かりました。塩対応さん入った方がいいんだろうか。店でなら込み入った話を聞いてもらえる可能性がある。おっと、もう19分33分、時間が経つのは早いね。バー横須賀、話をとりあえずしようかな。西条さん、西条さん、りょう、 A さんか呉さんというお客さん来てませんか。そんな感じがする。何、私 A だが。おー、待ってた。私5年何遊んどんねん、2人して。
早速ですが、蘭亭という中国人に心当たりありませんか？蘭亭？知らないな。普通知らんよな。私も知らないね。普通知らん。元三島の A さんと呉さんなら何か分かると言われてきたんですが、強い格闘。ほう、満腹圏で聞いたね。山本さん覚えててくれたか。覚えててくれたか。山本さん、口元のほくろが色っぽい。いいね。山本さんの紹介なら協力しよう。私たち昔仕立て屋の修行した三島。でも向いてなかったね。向いてなかったのに日本に渡ってきたのかよ。製鉄所で働いてる。いや、それは右側。もうずっと横須賀に。もうずっと横須賀。日本今円高かね。円高。でも中国で働くよりずっと儲かる。おう、あと5年日本で頑張って中国に帰って家建てる。そうですか。下手したら今中国の方が。いや、そんなことないか。平均で見ればさすがにやっぱ日本の方がまだ。話全然あれだ。それで全然有益な情報を得られていない。三島の話だったね。この二人はドブ板の三島の中じゃ劉さん一番中国人に詳しい。劉さんは劉理髪店の劉さん。昔は仕立て屋やってた。理髪店もやってる。仕立て屋もやってた。このとこ店閉まってたけど宿開く言うてたね。宿開く言うてた。わかりました。ありがとうございます。この下の自慢。いや、よかったな。ええ、誰だよあんたは。だからこれ竜理髪店に行けばいいんですよ。なんだ、りょうちゃんか。話しくれた方がいないんだけど。竜理髪店ってどっちでしたっけ？ここはお酒を飲むとこ。髪切りたいんならドブ板の奥か入り口に行きなさい。わかりました。一理ある。酒を飲まずに話だけ聞きに来るという方がね、いいんでしょうか。いいんです。よし、とりあえずここで少し置くか。ここで一旦カット。パート5はここまでとしましょう。それでは、次どうだ。夜のうちに回れたらいける龍さんと行くけど、まあ多分いけないとは思う。まあそういう感じで、パート5はここまでします。次パート6で、お会いしましょう。ほなまた。